小泉進次郎さん、結局小泉進次郎さんがね、自分がやりたかった本丸のところに実際には手つけられてないわけですよ。一部の目標だけが重視されたことをやっちゃってるから、僕はこれで本当に大丈夫なのかなっていう気はしてますけどね。自分の省庁の中でやれることをきちんと最後までやり遂げずに、消費者の意識にばっかり訴えるのは正直違うと思いますよ。ちょっといいですか、僕じゃあ皆さんに質問があるんですけど、グリーンで小泉進次郎さんが言ってるプラゴミ全廃みたいな話あるじゃないですか、はい、あれについて、じゃあその日本の産業をずっと担っていたその石油化学コンビナート、石油化学に関して政府としてどのようにあの産業を縮小させていこうとしてるのかっていう大まかなグランドデザインってあるんですかね。なんかプラゴミだけやめましょう、ガソリンやめて EV にしましょうとかってやってるんだけど、じゃあ他のその石油化学のコンビナートから出てくる他の原油をね、要は中東から輸入しました、でそれを加工貿易してますっていうのは日本の産業立国の一つの大きな柱だったわけじゃないですか。なんですけど、じゃあ分かりました、プラスチックの原料のナフサやめますと、でガソリンもどんどん減らしていきますと、だけどじゃあ飛行機の燃料である灯油はどうするんですかとか、道路の作るのに使ってるアスファルトどうするんですかとか、船とか火力発電は重油以外でできるんですかとかって思ってるんですけど、それはもうじゃあナフサは捨てましょうとか、そういう話なんですか。うん、それが実はすごい大事なポイントで、はい、そこの総合的な戦略は基本的にありません。ありません。確かにあの温室効果ガスの排出を2030-46% 減らす、これすごい大事ですよね、うん、だから大事なのは分かるけども、で資源エネルギー庁が発表したじゃあ2030年のエネルギー需給見通し見ると、そもそも再生可能エネルギー倍に増やす、まあこれは当然だよねと、で原子力 20% ぐらいと、まあこれもいいよねと。だ一番の問題はエネルギーの消費量をすごい減らすのが前提で、要は2030年段階で凄まじい省エネを産業とか家計に強いるわけですよ。で加えて再生可能エネルギー増やすの大事なんだけども、じゃあ2030年電力料金どれぐらいかって示してないわけですよ。つまりこれから車は EV 普及しようと言ってるじゃないですか。 EV 車電気使いますよね。で経済安全保障でやっぱデータは国内に置いた方がいい、でもサーバー電気食いますよね。加えて言えば米中摩擦の中で工場も、なるべく自国に戻そうと、でもやっぱり例えばアメリカがあの半導体チップの工場をアメリカ国内に戻せるのは人件費が高いけども、ロボットで自動化できて人件費ない切れるんですよ。で加えてアメリカは電力料金が安いと、じゃあ日本は電力料金高い中で本当にそういう半導体チップとかいろいろ工場を全部戻せるのかと、そういう全体像が全くなくって、大事なのは全然否定してないけども、温室効果ガスの減らす方ばっかりに集中しちゃってる結果で、2030年これやったら産業持つのかよとか、いろんな問題分からないと。要はこういう縦割りの弊害プラスなんか役人が政治家が言ったことにとにかく全面的に従うことばっかりやってる結果、一部の目標だけが重視されたことをやっちゃってるから、僕はこれで本当に大丈夫なのかなっていう気はしてますよね。だからその原発もね、世論全体からするとやめろみたいな話になるわけだけど、絶対やめられないよねって、無理、もう絶対無理なわけです、絶対無理なんだけど、無理って言うと叩かれるみたいなね。そう、まあ原子力発電で事故起こってもいいのか、それは良くないですけど、じゃあ起こんないようにしましょうよっていう話なんですけどね。いやだから僕は個人的にはその原子力発電の安全化が一つと、はい、すごく難しいけれども CO2 をダイレクトに吸収する、要は大気中のに排出される CO2 を排出される場所で大量に固定して大気中に排出しないようにするための技術に対して集中投資をするしかないんじゃないかなと思いますけど、結局プラゴミなんて本当は焼却炉で燃やせばいいんですよ。だって今ダイオキシンの問題とかがあって、日本のその焼却炉ってもう超高温でやってる炉で、むしろ燃料足りないんで燃料入れてるんですよ、灯油とか入れたりしてて、だったらプラゴミの方がプラゴミ燃えるんでちょうどいいよね。なんか分別なんかせずにそのままボーンってやれば本当はいいんです、本当はいいんだけど、分別するのがエコでいいみたいになってるじゃないですか、なってる。みんな一生懸命こうやって分別してたらなんかベルマーク剥がしてこうなんかつけるみたいなのと一緒で、なんかもうみんなやってるじゃないですか、そういうの、そういうの好きなんですよね、みんな。そうちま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 やるのが、建前を崩せないっていうのもあると思うんですよ。プラスチックは再利用することに決めましたって言っちゃったんで、そうですね、なんでプラスチックの話に行っちゃったかっていうと、結局小泉進次郎さんがね、自分がやりたかった本丸のところに実際には手つけられてないわけですよ。だから消費者のそのグリーンなイメージとかエコなイメージ喚起策に出て、要は消費者の圧力とか投資家の圧力を使って企業の行動を変えようとしてるんですね、でも本当に日本においてですよ、
日本のしっかりゴミ回収率が高くて、おっしゃるようにそのゴミ焼却炉の性能が高い日本において、プラスチックが本当に当たるべき敵ですかっていうと違うと思うんですね。自分の省庁の中でやれることをきちんと最後までやり遂げずに、消費者の意識にばっかり訴えるのは正直違うと思いますよ。僕は一つは技術開発で何とかしたするっていう方向にもうちょっと金を突っ込めばいいのになって思ってます、うん、だってほら人工光合成だってかなり効率良くなってきてるわけじゃないですか。ですですだからそういうところにもっと巨額のお金を突っ込めば、うん、もっといい結果は僕は出ると思うし、うん、本当はね第4世代の原子炉とかそういったものに対してももっとお金突っ込むべきだと思うけど、うん、まあ世論がね。問題はやっぱ堀江さんがおっしゃったように、本来伸びる分野ってある程度分かるわけじゃないですか、詳しい人からすれば。だからそこに集中投資すべきなんだけど、結局今政府が集中投資しようとしてるのは半導体の工場を作るのが大事だよねと。